本田正信、本当に何してんの？いやー、本当にそうなんですよね。実際の正信もいつの間にか家康のところに帰ってきてるんで謎が多いんですけど、特にこの伊賀越えに関しては参加したという記録と参加した武士の一覧に載っていないという記録の両方があり、つまり途中で参加したから名簿には載っていないんじゃないか、途中で参加したからにはその手土産的な手柄として伊賀の落ち武者狩りを正信がまとめて安全にさせたんじゃないかというフィクションが多数生まれる要因になっているようです。詳しくはイチペディア本編と NHK のどうする家康公式ホームページをどうぞ。